最近東山登りましたか？行ってないよ。行ってない。景色がいいですよ。ああ、行ってみような。うん、全然前のところも来てますから、仙台が一望できます。うん、いつもあるよ。薪とナタとナイフと。うん、俺もナイフを持ってきた。風で倒れたり風でね。こっちだった。年末以外だね。あれ鍋がない。これしかない。なんで？なんで？忘れた。鍋これで作ろうかな。鍋もやかんもない。夜間はあるよ。マジで。うん。足りるかな。なんかこれ溢れそうだよね。普通に。あ、冷凍？うん。それで昨日行こうとしてるからね。冷凍。あるつもりで。ナイフあったわ。なんか入れんの？めっちゃコンパクトですよ。固形燃料ですもん。うん。火遊びしたいよね。火だよ遊び。ね。風がなければいいんだけど。ねチョコレート固形燃料も。これやるよ。開けないで。開けた。開けた。あらあら。ダメだよねこれ。鍋ないし、やかんないし。
う下だよね。なんか麺そうかね。おおいいね。これなら食い方ができるかな。そういうの香りも。なんか韓国ドラマでカップラーメンを軍隊のドラマなんだけど、うん。カップラーメンをこの袋で食うって。温めて、うんあ、水入れて。うん。とりあえずこうボロボロに。で、その中にスープの粉末入れて。食い方してる。あ、逆にその熱に入れずにそれをお湯をそれに。お湯をこれに入れる。穴開いてなきゃいいけどね。うん。大丈夫やろ。全部こぼれたりして。だからそしたらすぐそっちに行くわけ。余計燃料がなくなった。でも一個でお湯沸く。湧くと思う。ああ、なるほどね。めっちゃ燃えてる。おお、いい感じじゃん。だけど、編集は大変なんです。大変ね。切れ味いいね。これイノシシ取る人からもらった。できてるじゃん。できてる。汁をどうやって飲むかだね。ああ。ストローなかったよ、さすがに。あ、できてんじゃん、すごい。非常時にお湯だけあれば。だね。俺は知らんかった。できました。すごい。ちゃんぽんもよか具合じゃない。ねえ、いい感じだよ、こっちも。いただきます。そう、なんか、なんとも言えないよね。うまい。うまい。ちゃんと煮えてる。煮えてる。本当スープ飲むときどうするこれ。じゃあね。あれがいいんじゃない。その口をこうプロプロっと折った方が。おお。そのテレビではさ、そのスープを飲むシーンはなかったの。俺もね、そういうのドラマ知らないから。あ